い、皆さんこんにちは。おうちでタップ踊る夏子です。もうすっかりね、なんか初夏の感じになってきまして、裏庭はね、草がぼうぼうになってきたので、今日はちょっと裏庭の野草で、お茶を作ろうと思って摘みました。はい、あとね、この靴、久しぶりに見たでしょ？黄緑くん、修理してきたので、その修理の話をします。で、今日はね、意外とタップダンスに、集中して、タップの基礎をお伝えしようと思いまして、パドル&ロールとバックブラッシュのコツ、2つお伝えしてます。それと、あとタイムステップの作り方。タイムステップ1つ作ったのを紹介します。ということで、それでは行ってみよう。どうぞ。はい、今日はね、もう一足のシューズも修理に出してたんですけど、それが届いたので、加工がどうなったかな。ちょっとね、開けてみます。どうだったかな。はい、この靴はどうしたかというと、やっぱりね、この裏が傾いて外側が薄くなって、傾いてしまってたので、前回黒いシューズはここを張り替えることで、厚くして高さを整えたんですが、今度の靴は厚くするとやっぱりここが硬くなってしまうので、一足はね、柔らかい靴を取っときたいなと思ったので、こっちは削りました。足さないで皮を足すのではなくて、高い方を削ることで、高さを揃えてもらったんですね。履いてみようね。裏も張り替えてくれたんだな。中側もそうなんですね。これ内側も多分これ縫い直した時になんか綺麗になってますね。ほら、わかりますか？内側の奥の方が新しい皮になってるんでしょ。履いてみよう。いいですね。柔らかいですね。履いた感じがめっちゃ裏が柔らかい。だからこう支えられる感はないけど、あれだな、バレエシューズみたいに足の裏に沿う感じがあるな。そうそうそう、このね柔らかさが私はすごい好き。いいんじゃないかな。ここがほらとっても柔らかいから足の裏に沿うんですよ。よかった。と
いうことでね、足の裏これ新しくなった。黄緑ちゃん、おかえりなさい。はい、パドルのコツ。パドル&ロールできるとタップダンスできたなーっていう感じがすると思うんですけれども、これにはね、すごいコツがありますので、パドルのコツをお伝えします。まず、靴の中の足の部分の力を完全に抜きます。で、足を制御するのは、膝の上、ももの内側の筋肉です。はい、こう置いた時にギュッてここに力を入れてると次の音が鳴りません。よく見るのはギュッてやってパンってここで叩いてしまう。そうするとものすごくうるさい音になっちゃうんですね。ポンって膝を伸ばしてポンってかかとを置いたら、次膝をね上にシュッて引き上げるだけなんです。で、あとは順繰りに置くだけで、この足を置く時に反対の準備をする。で、今膝曲がってますが、この曲がってる膝をシュッて伸ばす。曲げる。準備をする。出して引き上げて置く。準備する。はい、だから一番最初の基礎練でこうやって土踏まずをストレッチしながら交互にヒールを打つ練習を必ずしましょう。これのポイントは何かというと、体重移動しないってことなんですよ。足が入れ替わったからっていちいち体重を左右に乗り換えない。自分は真ん中にいたままかかとを交代するんです。で、ここに出てきます。これをいちいち左右にこうやって乗り換えていたら間に合わないんです。よいしょよいしょってやってると間が空いちゃうのでね。なのでこれは足を交代しても自分はずっと真ん中に居続けてください。それくらいかな。あとこの準備がつい片足のことでいっぱいいっぱいになって、こっちの準備がお留守になってしまいますが、踏んだら準備する。踏んだら最後の音でスイッチするんですね。はい、ということで、まずね、何か一つ極めると、他のものがとても楽しくできるようになりますので、パドル&ロールからやるといいかなと思いますね。クランプロールとパドル&ロールができたら、タップほとんどできると思います。使いこなせるように。以前ね、クランプロールは何度もやってると思うんですけど、パドル&ロール、ぜひやってみてください。はーい。パドルでも出てきたんですが、バックブラッシュのコツ。バックブラッシュも、こうやってバンってこうやって初めの頃はね練習するかもしれないんですけど、実際には体重が反対の足に移動してここがほんのちょっと浮くだけでいいんです。こういう風にしなくていいんです。ほんのちょっと浮いたら膝を曲げるとねなるんですよ。で置くだけ。体重を移してほんのちょっと浮いたらもうこう当たるじゃないですか。
これで膝を曲げるとつま先がね当たるんですよ。ほらでボールヒールとか便利だから使ってるんですね。ここを一生懸命やらないっていうのがコツです。ここを一生懸命やればやるほど全体がぎこちなくなっちゃうんですね。バックはついでに入ればいいです。でボールをちゃんと置く。ね、こんな風にこの形構造を利用してこの辺で制御して音を出します。間違っても靴に力を入れてバンって打たない。これがバックブラシです。バックブラシ、パドルにも出てきますね。パドルの時はヒールを出してるからもうそもそもかかとがついてつま先がちょっと上がってるので膝を曲げたらできる。ね、ここでギュッてしない。ギュッてすると角が木に刺さるだけで音が出ないんです。こんぐらい力を抜いてやってみるのがいいと思います。今のパドルでしたけどバックも同じです。力を入れないで小さな音で。はい、こんな風に練習してみてください。はい、それでは今日は2と4にアクセントのあるタイムステップを作っていきたいと思います。まず基本の形。これを元にしようかなと思います。1、2、3、4、1、2、3、4。そうですね、ビートの1、2、3、4っていう2と4にアクセントがある曲ってたくさんあるんですけど、ポップスでもね、つくつくダン、つくつくつくダン、つくつくダン、つくつくつくダンみたいなステップを作っていきますね。はい、これを作っていきます。1、2、3、4の中に、一連の流れが入っているものをタイムステップというんですけれども、2と3と4と1と3と4と1と3と1と3と4。はい、これは体重移動が反復横跳びっぽくなってます。でこれだと1、2、1、2ってなってしまうので、1、2、3、4、1、2、3、4というふうにしてタイムステップにしています。タイムステップというのは1小節、1、2、3、4で一流れなんですね。だから1、2、3、4、アクセントが2つありますけれども、1、2、3、4でひとまとまりです。そしてこれは16ビートの音楽、ポップスを想定しているので、つくつくタン、つくつくつくタン、つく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 と一拍の中に4つ音が入ってますね。と1と2、3、4、1と2、3、4、1と2、3、4、1と2、3。はい。多分皆さんがよく見るタイムステップってこういうのなんですね。
ミュージカルで見るのはこれですね。でもそれはまあ一つの形というか基本の形であって、タイムステップは音楽に応じて自分で作るものなんですね。はい、実際に使うともうちょっと速くて、タンツクタンツクタンツクタン、こんな風に使うかな。はい、ということでちょっと新しい靴でタイムステップ紹介してみました。最近作ったタイムステップですけれどもね皆さんもタイムステップ作ってみてください。今日はねちょっと草が茂りすぎているので、ドクダミとビワ、あと柿の葉っぱ、あの辺をね摘んでお茶にしようかなと思います。お天気もいいしね、割とすぐ乾きそうだから。これでみかんの木ができるようになるでしょう。ちゃんちゃん、これね葉っぱ買ったからお茶にしようね。大きい葉っぱをちょっと使うよ。相当混雑してるよねここ。どうしようかね。いくつですか？いくつだよね。よいしょ、いいかな、このぐらいで今日のとこは。これをね、さっと洗って乾かします。5つぐらいでいいか。
で干しとけばいいね。結んで干そうかな。なんかこういうのみんな雑草って言って草刈りでね投げ捨ててるけど、めっちゃ有益なあれですよ。薬草なんですよ。重薬っていう10の病に効く薬草ですよ。毒ダミは虫刺されにも効くし、飲みすぎるとお腹が冷える感じになる体質の人もいるみたい。なので他のビワとかと一緒にブレンドして野草茶にした方がいいかなと思います。あ、できた。いいね。柔らかいからそうかな。はい、ということで今日のおうちでタップはいかがでしたでしょうか。皆さんもね今いろいろなところで草刈りすることあると思うんですけれども、野草はお茶になりますよ。ぜひ洗って乾かして刻んで、フライパンでからいりしてお茶にしてみてください。タップダンスも、まずね何か一つのステップだけでも使いこなせるようになると楽しみが広がりますので、いろいろ目移りするかもしれないけど、まず一つのことをバッチリできるようになってみてください。ということで皆さんどうぞお元気でお過ごしください。それではまたね。